はい、皆さんどうもこんにちは、いろと申します。よろしくお願いいたします。今回なんですけども、おまかプレッソどれ食べるでしょう。いや、まあそんな知らないよな。正解はじゃーん、今日はこれ心に誓ってた。もう絶対うまいもん。ちょっと出して一旦これ落とすそうだな。大丈夫かな。ちょっと不安だな。なんかやらかしそうじゃね。わー。絶対うまいよ。だから色綺麗だよな。うわー、楽しみにしてた。そもそも、クッキー&クリームってうまいと思ってるから。アイスとか何でもいいけど、うまいよね。今いただきますね。あ、こちらですね。クッキー&クリーム。いただきます。あ、うめえわ。あ、うめえ。あ、うめえ。あのね、マカロンとこのね、上のクッキーがね、合う、うめえ。あ、ちなみにクッキーはね、あのサクサク系じゃなくて、ね、しっとり系、うまい。うめえ。ちなみに今のところ今食ってるのはクッキー&クリーム、前回がこのベリーベリーで、その前一番最初食ったのはあんまってなんだけど、クッキー&クリームがね、意外とね一番甘くない。だから食べやすい、一番おいしい。それにマカロンの色も綺麗。でもさすがにあまりにも汚いから見せられないけど、断面ってさ、こういう色じゃん。あのね、食べたら、なんだろう、側面っていうのかな。色ね、もっと鮮やか。綺麗、すごい。ああ、うめえ。ああ、やだなー。もうなくなっちゃうよ。ああ、ついにマカロンがあと3つになっちゃったよ。わあ、でも次回どれにしようかなー。まあ、これが一番気になる、マジで。左から順番に行こうか。右のやつはね、マジでね、ラストにしようと思う。ちょっとデジーバーってやつだね。気になりすぎるだろう。見た目もそうだけど、名前も気になるよ。いやー、まあでもうまいんだろうな、どうせどれも。美味しかったな。これマカプレッソだね。うまかった。まあ、要はマカロンなんだけど、普段のマカロンよりでかいからね、食べた感がすごいある。てか、どれもうめえ。あー、楽しみだな、次食うの。まあ、さすがにもうね、いっぱい食っちゃってるから、また明日にするか。いやー、これいいよ、テンション上がる。いい、やっぱこういうね、ご褒美的なのがあってもいいと思うな、人間。うん。うまい。まあ、気になるじゃない、ぜひね。調べ方がある。マカプレッソか、マカロンか、太っちょマカロンみたいな感じでね。もう書いてあるから。まあ、気になるじゃない、ぜひそっちの方からね、調べてもらったら。うん、うまい。うわ、早く明日やんねえかな。終わろう。今ね、年内にね、YouTube のね、チャンネル登録者数ね、1000人超え目指してるんで、ぜひともチャンネル登録してもらえたら嬉しいでございます。友達とかね、家族とか、まあ別に誰でもいいけど、こういう人いるよって宣伝してもらえたら助かります。YouTube 以外で言うと、Twitter、TikTok、インスタって、おののね、概要欄の方にリンク貼ってるんで、そっちの方からね、フォローしてもらえたら嬉しいでございます。また来ま
信とかもやってるんでね、気軽に遊びに来てもらえたら嬉しいでございます。まあコメントしてもらって練習にお話ししてもらうでもいいし、まあベース参加型でやってるんで参加してもらうもいいし、まあラジオ感覚でね楽しんでもらうもいいし、おのおのね一緒に楽しんでもらえたら嬉しいかな。というわけで終わるよ。ご視聴できあの最悪な噛んじゃった、最後の最後に噛むか、気にしないでくれ。あもう終わろ、終わる。まあぜひねチャンネル登録、高評価、コメントの方もお願いします。またねー。